行くのか。はい、じゃあ皆さんお疲れ様です。というわけでね、今回はバサカとの戦いのところからやっていこうかなと思います。ちょっとね、微妙にセリフが変わってるのかな。これ止めてくれるな、セイバー。言っても聞かぬ頑固者を誰がこれ以上止めるものか、だがその代わり誓え、必ず生きて戻ってくると、うん、君にはまだ叶えるべき願いがあるはずだ。違うか。元より道半ばで倒れるつもりは毛頭ない、うんうん、俺を信じろ。必ず生きて戻ってくるよ。なら、よい。セイバー、俺からも一つ、いいか。俺が戻った暁にはお前を真の名で呼ぼうと思う。お、聞こえたか。俺はお前をなあ君は何をやぶから棒に。筋の通った話だぞ。先の戦いで義に残ったものほぼ全てにお前の正体は割れている。これ以上の隠し立てはもはや意味も。別にダメだダメだ。君にだと呼ばせてやるものか。違いがあるように思わないですけどね。そこをなんとか。だ。五章だから。嫌だ。頼む、セイバー。しつこい奴め。かわいい。ならば一度だけだ。たった一度だけなら呼ばせてやらんこともない。特別も特別だ。感謝しろよ。ありがとう。ここぞという機会が来たら呼ぶとしよう。ではそろそろ行ってくる。見ていてくれ、セイバー。急に雰囲気変わるな。ああ。あ、ここは飛ばせるんだ。さあやってやりましょうか。いざ尋常に勝負。こう二人の掛け声があるのいいよね。真っ向勝負。私が呼んだのか、英月が呼んだのか、はたまた武蔵ちゃんが単にやってきただけなのか。ともあれ妙な巡り合わせがなければこの勝負はなかった。考えもしたけどさ、あの二人ならいつかどこかで巡り合ってまた果たし合いを始めちまうかもね。そうかもしれない。全員を目指してやまね。剣士であれば早く相手を認めるのに勝負をつけることは避けるさ。見よう見まね。もらった。味わうといい。ああ、陣が一戦が風の方なんで、ね、一応見よう見まね。見よう見まね。いけない。
一斉。え、すごい人いなくない？あー、よし、今のはですね、すれ違うことで回避、強盗を誘発させたんですけど、無理でした。見よう見まね。押し切る。どれ。やるね。ムサシちゃんは相手にここまで。いや本当にね。弱いなどと言えた。そうだ、当たりはしない。マジか、ミスター真っ向勝負。はい、危険が無駄になっていく。やられた。油断してたら2発食らったんだけど、ボケがよ。いけじゃねえんだよ。見よう見まね。誰の見よう見まねなんだって話。ばめ返し。これは負け。
しら。ふう、やるよイオリ。さすがですね。これは。いや、それの二刀流とは恐れ入った。私でさえそんな手は考えない。まさに絶好絶技。あっぱれな天衣無縫、見事なり宮本伊織。でも宿敵の秘剣を使うとかひどすぎない？それって師匠の二股じゃん。男武蔵にちょっと同情しちゃうな。師匠。さーて、そろそろ行くとしますか。ありがとう。良き戦いでした。穏やかな顔して。イオリ。セイバー。眠るにはまだ早い。後始末が残っている。より。ああ、いい顔だ。ようやくだ。ん？あ、いや、早送りじゃないんか。はいはい。ようやくここに栄月の儀が終わる。ああ。さて、栄月の器、これをいかにして壊したものか。うむ。切ろう。うん、切ろう。いや、待て待て待て。本当にすっぽりやってしまっていいものだろうか。これ前回と一緒だな。おもろ。我が工具であれば一戦で両断できようが、この器、アサシンやライダーの魂が入っているとなると、果たしてただ立つのみで良いものか。なんだ、珍しく弱気か。ぷい。かわいすぎる。つまりわしの出番というわけじゃな。じいさん、心当たりでも。無粋なことを聞くでない。心当たりがなければわざわざ出てこんわ。それはそう。では何ができる。栄月の器、我が身に取り込む。何？セイバーの弱気はむしろ正国よ。まさに正解。英霊の魂などという魔力の塊を収めるにしては、この器あまりに不完全に過ぎる。まあね、下手につつけば魔力が弾け、辺り一体吹き飛ぶのみよ。まあね、しゃあないよね。頑張ったんだもん、積みかども。そこまでのものか。所詮は偽りの呪牌よ。器からして聖なる杯にはほど遠い。積みかども頑張ったんですよ、知らないなり。だがな、わしと同化してしまえばただの魔術書。ゆえにすぐに同化しよう。しかるのち、わしごと器を切れ、セイバー。それは自害を選ぶか、じいさん。青兄さんや、生意気に老骨の決断に口を挟むでない。そもそもわしは長くありすぎたわ。
多くの人の手を経て、多くの国の攻防を目にし、多くの戦いの終わりを見守ってきた。その旅の果てがお前たちであったことは、わしにとって妨害の幸福であった。なかなか退屈しなかったからな。うん、形あるものはいつか壊れる。ならばそのいつかはわしが選ぶとも。より、攻撃の牢屋。ん？優しい牢屋だな。あ、すいません、ちょっと雨が降ってきたのと一緒。すいません。ならばせめて苦しまぬよう旅立たせるまで。頼むぞセイバー。ではイオリ、栄月の器を取ってくれ。ああ。さあ、ここでまた誰が乱入してくるのかってところですがね。うん、ん、栄月の儀は終わる。二度とかようなものが行われることはない。江戸の平穏は守られる。かやは無事でいられる。婿の民も脅かされることはないだろう。なんだ急に言い聞かせるように。人として正しき道だ。まさに選ぶべき結末だろう。ん、どうした？本当に？は？え？え？いやいやいや。あ、いおり？いおり？俺は栄月を。はあ。なるほどね。いや、まあでもでしょ。でもっすよ。いや、まだ2週目アサシンルート見てないし、でまあ身内との進捗もあるし、まあ普通にね、この二人の選ぶってなったら、それはね、まあさすがにでしょ。所詮は作られた命だが、それゆえに問わずには折れない。水銀か。なぜと。乱世は血煙の時代は終わった。人々は口を揃えてそう言うが、全てのものが安穏と生きてゆけるわけではない。教えてください、総意見先生。なぜ人の世は核もいびつなのですか。歪みを正すには奇跡にすがるより他はなく、そして奇跡は二度とつかめない。ならばこそ私は、まあね、
かの夜、青年の平穏は終わりを迎えた。月に誘われ集った者らと、ここで刃を、声を、心を交わし、霧様を見届け、夜道を見送り、そして今、月満ちし時、彼は願いを叶えんとする。一条の光。待って、秀章の名前が違う。ちょっと待って、じゃあやっぱ、どっちだこれ、どっちだこれ、どっちだどっちだ、どっちだっていうのは、やけん、その一周目と同じアサシン討伐ルートの話の秀章なのか、それとも二周目だからちょっとの話が変わってるのか、題名がね、題名話もか、どうなんだろうこれ。知恵宮本より。知恵もん、お前どっから出てきた優勝説。何のつもりだよ。早い、さすが。いや、生きてるだろ、さすがにな、小説。お前の治癒魔術なら大丈夫だろ、小説。目覚めたか、小説。そうか、私はまた。おい、まだ起きるな。カヤの手当てが無駄になるだろう。なんか一発殴られただけのように見えましたけど、そんなに白かったのかな。まだ休んでいろ、か弱き者。分かっている。一度ならず二度までもあなたの世話になるとはな。小説、貴殿はなぜ俺をかばった。わからない。ただそうだな、あの時我が胸を焦がした教皇が次なる一手を示すしるべとなった。そのように今は思えてならない。しるべ、しるべ、そんなことはどうでもいい。良い小説、何故とは問わぬ。今は貴様に礼を言わねばならない。伊織を救ってくれたからな。確かに、ありがとう。だ、礼は不要。私は私が望むまま動いたに過ぎ。そんなよりがワンパンされるような攻撃だったのか、あれ。よくわかんないけどさ。てか知恵もあれ退場したよね、明らかに。人たちのもとに切り伏せたよな、よりが。ランサー陣営、これ、あれ、ランサー陣営これで退場。あれ、待って、それ だいぶ話変わってくるけど、そもそも、いや、この話は後にしよう。しかし、これほどまでに家の傷とは。知恵もめ、大層な置き土産を残してくれた。まったくだ。傷？私は、波の人ではないからな。傷の治りは早いのだ。確かに。多少の傷は、たちまちに癒える。私は、そのように作られている。うん、
なるほど。傷を負った後、涼しい顔で上野に現れていたが。ああ、あの傷は浅かったからな。ライダーと示し合わせ、深手にまでは至らぬようにしておいた、うん、だが、こたびはな、知恵門の炎、ここまでのものとは。さっきも言ったぞ。これは私が望んで受けた傷、どうか気に病むな。あなたは、あなたがなすべきをなしてくれ。かたじけない。小説の尽力、無駄にはしないと俺は誓おう。セイバー。ああ、器を立って義を終わらせるぞ。うん、始めよう。より、では栄月の器を。結界が破られたか。何者。え、この襲撃、もしや。いや、久しいな、イオリ。なあ、いや、久しぶりというほどでもないか。別れ際にまた会おうとは言ったが、結局俺の方から会いに来てしまったな。な、テイ・セイコ。オノがアーチャーを失って義を降りた、そう捉えていたのだがな。何故貴殿が。なあ、イオリ、栄月を俺に譲る気はないか。無論相応の礼はさせてもらうつもりだ。譲る。我が国は今、侵略によって滅びようとしている。幾千万の人々が抑圧と支配に抗い戦っている。それはそう。はっきり言ってひどく不利な戦いだ。多くが死んだ。敵に下った将も少なくない。だが栄月があれば、万能の願望機が掌中にあれば話は変わる。この戦況を覆し、中原を奪還することさえ叶う。かつてお前は江戸の平穏を守るために戦うと言ったな。せやな。俺もそうさ。そうなんだよ。似たようなものだ。主のため、民のために、友のため、我が子のために。戦乱なき太平の世を、民を取り戻したい。テイ、貴殿の思いの強さ、深さ、俺とて承知の上だ、うん、だが栄月は人の世にあってはならない。そのようなものにすがるべきではない。それが正しい。人として己が正しくあろうとするのならば。見事この後に及び、いまだ清廉潔白を口にする、あるいは気高いと言うべきかな。どちらにせよ大したものだよ、宮本伊織。だが人としての正しさ、それはなんだ。ただ黙して略奪と屈辱を受け入れることか、うん、お前の告げる言葉はまばゆいが、卑怯、太平の世に生きる者の見る夢に過ぎない。清きまま、正しきままで救えるならば、この俺とて栄月などを求めるものかよ。どうあっても栄月を求めるか、帝成功。無論、お前に栄月を渡す気がないのなら、もはや何をも言うまい。無念だ、イオリ。やれ、キャッサ。来るぞ、イオリ。おい、
土帝はすでに死した。その上で未だ写し世にとどまっている。ならばキャスター、斧がマスターを乗り換えたか。そうして途絶えた魔力を取り戻し、写し世にとどまったか。なるほど、道理だな。さすが、理解が早くて助かる。イオリ、キャスターごときが少子、セイバーの対魔力を知らぬわけもなし。それはそう。今すぐに切り捨てて。ヤマト。へえ、そうか。人は、人類はお前をそのように定めたのか。おお、さすがだ、知ってるのか。その剣が雨の村雲の剣にしては、いささか神器が弱い。なるほど、刀身を鞘で覆い隠しているな。おお、すげえ。せいぜい気をつけろよ、マスター。あれは日の本随一ともいえる神殺しの英雄だぞ。人を殺し、怪異を殺し、神々を殺す征服者、兄さえ殺すオウス、すなわち人類に刻まれし神明、ヤマトタケルの御事。うお、すげえ、すげえ、情報は力だ。やるよキャスター。な、貴様何者だ。千里眼、いいな、いいな、そんなものではない。貴様、私のことを知っているな。そう、相性の問題だよ。はあ、英雄はその存在を語り継がれ、伝承されなければ人類に刻まれることはない。それはそう。僕の記憶がお前を英雄たらしめた。僕の言葉がお前を人類に刻みつけた。その僕がお前を知らないわけがないだろう。日本神話を書いた人間？キャスターはいわばまじない師の霊気。魔術に抵抗を有する三騎士には弱い。せやな。だが、あれなるキャスター、なぜか私を知っている。せやな。嫌な感じだ、イオリ。おそらく、英霊としての私の弱点をついてくるぞ。ああ、そのようだ。間違いない。それは間違いないんだが、間違いないんだが、日本神話も書い、ん？ん？わからん？だが、ここは危険。カヤが待っている。今や敵はすべて打ち倒すのみ。セイバー。それはそう。無論、これ戦闘になるのか。テイメイ記録者、キャスター。ヤマトタケル、僕が記録したおぞましき剣士。これも縁か。我が名を呼ぶな。いや、わかんねえよ、俺は今。正直、現状全然キャスターの神明が思いつかん。前言った通り、藤原の道だからぐらいしか思いつかん。ここだ、活目せよ。頼む。わかった。さあ、まあ、その弓を使うな。転生行こう。
澄み渡る天のごとく。見せてやれ。見えた。諦められるか。より、奴は大技を放つぞ。おりゃ、清き水よ。谷田よ、流れ、海へと至りて星をなせ。絶技発揮、怒涛。ライッケーセイバードン。宮本伊織とか言ったか。我が主に何やら聖堂を説いていたが。せやな。お前、聖堂にさほどの興味はないな。お前、その本質はまるで。まるで？耳を貸すな、伊織。君の在り方は君自身が決める。私自身も、私が決める。征服者、兄さえ殺すオウス、それがどうした。余人がいかに語ろうと、そこに私はいない。私は私であると魂が知る。かっけえ。ことの葉ではつかみきれんか。大魔力だけではないな、ヤマトタケル。僕の記録の枠を超えるな。僕を苛立たせるな。人を超えた化け物め。なぜ人理の影ごときが己を疑わぬ。なぜ人理の影ごときが己を保つのだ。なぜ。何言ってんだこいつ。全然言ってることがわからん。そこまでだ、キャスター。戦場で無駄口を叩くな。冷めたものだ。いや、お前は酔えないのか。だが確かに潮時というやつだ。僕もそろそろ目的を果たすとしよう。何？逃げるか、キャスター。ちょ、一瞬で終わったから。流行るな、セイバー。タイを倒し、後を追う。吹きすさぶ嵐のごとく。見せてやれ。力を借りるぜ。我らが刃。強くってごめん。せい。見事な腕前だな。だが、こたびの戦、俺の勝ちのようだ。器。悪いな、より。恨むだけ恨め。すべては陛下の国を取り戻すためだ。何を言っているんだ貴様。ああ、逃げられた。やろうめ。器を、イオリ。追うぞ。待て。ん？頼む。お前、私も連れて行け。お前立って大丈夫なのかよ。しかし、貴殿。傷は未だ深かろうに、
死ぬ気か。二だと思えば好きに打ち捨ててよい、うん、所詮我が身は短命の定め。総意見先生は力を尽くしてくださったが、そう長く持つものではない。まあね。だが、だからこそこの魂燃え尽きるまで諦められぬ、うん、ライダーを失った、言えぬ深手を負った。我が手で望みを叶える術はついえたが、それでも私はまだ小説。小説お前。あの時私に触れたあなたの手は温かかった。とても温かかったのだ。作られし我が心にまた一つ思いが芽吹いてしまった。今や私は自分で思うよりもはるかに強く、あなた以外に英月を奪われるのが気に入らんのだ。そうか、ならば小説貴殿には見届けてもらおう。俺たちが英月を取り戻し打ち砕く、その様の全てを。ああ、テイトキャスターはここで共闘か。はずだ。器を霊脈につなげるために。ならば急ぐまでだ。行くぞより。ああ、小説行けるか。私はいつでも。支度が整ったら言ってくれ。よし、いざ終幕へ。所持品の整理やスキル獲得などを行える最後の機会となります。はあはあ、はあ、兄ちゃん、小雪さんは大丈夫なの？一人で歩ける程度にはなっている。お前の手当てのおかげだ。そう、でもまだ歩き回らない方がいいのに。それはそう。そうだな。兄ちゃん、兄ちゃんはこれから戦をしに行くの？セイバーさんと一緒に。ああ、そうやな。そっか。うん、カヤ、俺の願いを聞いてくれるか。何？握り飯、ありったけ支度しておいてほしい。え？戦から帰ってきたらまず腹が減っているだろうからな。頼めるか？小笠原殿には悪いが。ううん、分かった。おむすびいっぱい作っておく。小笠原の家にはね、兄ちゃんとこに泊まるって言っておく。だから絶対絶対に帰ってきてね、約束。うん、約束だ。できた妹だよこれは。そうだ、これ持って行って。で、戦の最中にお腹空かせたら大変でしょ。陣中食こさえてきました。さすが。ありがとう。では行ってくる。てかイオリのさ、服の中さ、握り飯で大変なことになってそう。兄ちゃん、気をつけて頑張ってね。まあそんなことを気にしちゃいけないのである。兄ちゃん、気をつけて頑張ってね。うっす。そしてなぜかイルドルテア、なぜかイルドルテア。どういうつもりかしら宮本伊織。あ、
あの白い髪のホムンクルス、由衣小説よ。逃げられたのは私の落ち度だから、よこせとまでは言わないけれど、あれは危険な存在よ。連れ回すなんて正気なの？南蛮の魔術にはいささか疎い。何を危ぶんでいるかは分からんが、少なくとも俺は小説の信念に応えたい。それだけだ。答えになっていないわよ。バレてる。まったく困った男ね、あなた。いいわ、儀が終わるまで待っていてあげる。終わったらあれは我が家で保護するわ。その時は手出しは無用よ。それはやはりよこせと言っているのでは？なんだこいつ。とりあえずこれを渡しておくわ。私の魔術を込めた特別製よ。なんだこれ。キャスター戦では役に立つでしょう。手付け代わりにあげるわ。好意として受け取っておく。手付けって聞こえなかった？手付けね。儀が終わるまで待っていてあげる。ほら、さっさと追い行きなさい。手付けね。今のってさ、違うよ、この辺じゃなかったよね。今もらったやつってどこのどれ？待って、どこのどれ？え、これか？あー、ミスった。入手照準違う。あ、助けて。違う、これか。おお、めちゃくちゃ強い。あ、え、これだよね、さっきもらったの。え、違ったっけ？違ったら恥ずかしいんだけど。違ったら恥ずかしいけど、まあ申し訳ないけど、普通にこれでいいかな。これの方がいいかな。まあ、ということで、ということでというわけでもないですが、まあ、はっきり言って、全然違え。全然、ルートが全然違え。びっくりした。え、全然違う。っていうか、何この、なんだろうこのリア充感。この、なんだろうこのリア充感。ものすごいリア充感。なんでしょうね、これね。まあ、いいんですけど。いいんですけど、別に。はい。というわけでですね、とりあえず、まあ、いろいろありましたが、キャスター陣営と、最後、激突するっていうところで、あとは、まあ、さすがにここで一回区切ろうと思います。次回最終決戦かな？わかんないけど。というわけで皆さん、お疲れ様です。